はい、すっかり日が昇りました、時刻は朝8時をね、回りました。次のね、8時10分の、愛用行き、こちらに乗りまして、三石駅まで移動したいと思います。いやー、しかしのどかですね。たまにはこういうところでの撮影もいいですね。電車を撮影している時にね、鳥のさえずりが聞こえるなんてことはなかなかないですから、癒されますね。はい、三石駅に到着いたしました。ここはね、非常にね、急カーブと急斜面に位置する駅でね、スピードにはちょっと期待できませんが、非常にね、違った角度からの大迫力の貨物列車が撮影できそうですよ。早速撮影に入りたいと思います。
国内ですからご注意ください。ご注意ください。
に戻り次第ね、5074のみ撮影して、本日の撮影を終わりたいと思います。今回ね、岡山県の三石駅と、マントミ駅、普段で見れないような、走りをね、存分に味合わせてくれました。皆さんもぜひね、時間に余裕があれば、18切符の旅、なるべくね、普段撮影しない場所での、ね、撮影をしてみてはいかがでしょうか。以上、ふみチャンネルふみふみでした。よろしければ、グッドボタン、チャンネル登録お願いします。次回の動画もよろしくお願いします。Thank you.